はい、なぎです。次は浜松で詩人の鐘いきます。銀行と土地ブローカーに障害を捧げるような悪夢のようなこの国の宝飾とエゴに満ちた豊かさの裏側で痩せ続ける南の大地、未来へのシミュレーション、破滅を示す時、鐘が鳴ってる約束の地に打ち上げられた罪を知る者に、鐘が鳴ってる聖者のように、魂の声を聞く者に、闇を裂いてきらめいてるやがて寝てんだ。タブーだらけの自由の中で葬られてく孤立した叫び声、事情で決めシステムに真実はにじまげられ、幻想だけおられてく、プラスティックインフォメーション、目玉を満たす時、鐘が鳴ってる非武装の地を争うことなく追われる者に、鐘が鳴ってる天使のように、愛しい人を導く者に、見舞うより遠く深くやがて眠る。青ざめたイルミネーション、孤独を照らせね、鐘が鳴ってる欲望を路地で、誇りと理想を生きる者に、鐘が鳴ってる詩人のように傷ついた心、いたわらる者に、輝いてく記憶強くやがて慣れんだ。
そして週末がやってきたぜ。骨からもうすぐだな。金の金でした。花椒、俺たちの子供の時代までこの世が保てるでしょうか。これ邪魔でしたね。投げでした。浜松の指示の金でした。いいねを押してね。できたら登録して友達になってね。See you.